すごいしつくなってすね。これをきます。起きます。歯もきの毛がある。あ、すごい。歯もきの毛がすごいことです。すごいな。仕事系です。ちゃんとすごいこと。歯もきの毛だらけ。すごいな。シワドリルで。お目払いですね。ちょっと。上に抜けてる。
うん